高橋。あ？取った金は置いてけ。ズーズーしすぎる。わかったよ。ダメよ。お金もなくてこれからどうするの？でもよ。クソガキ。てめえそんな半端でお嬢と逃げる気か。チームじゃパシリで、あげくなメールで組み抜けるってか。え？黙りなさい。いいよ、高橋。もう行こう。お嬢、
親父は何よりお嬢の幸せを。ならなんでお父さんは来ないの？それは、その…ふざけないでよ！私はね、お父さんがヤクザなばっかりに今まで散々だった。分かってやす。お友達もできず、お嬢はずっと一人きりだった。親父もそれが不憫でならねえと。たかし、俺確かに今は半端です。でも目いっぱい働きます。頑張って絶対に京香さんを幸せにしますから。口先だけか。証明します。よせ。お前は極道じゃねえんだ。さっき口にしたことをやりゃそれでいい。あんたもそれでいいな。親父からの伝言です。え？京香、私は生まれついての極道だ。京香、私は生まれついての極道だ。何十人もの部下を連れながら、だがたった一人の娘を幸せにしてやれない極道者だ。汚れすぎた私の手にお前を抱きしめてやる資格はもうない。だから行け、京香を。よろしくお願いします。花から組長の描いた絵図通りってことか。もういいんですかい？ああ、そのモニター二人島って見れてもんじゃねえ。こいつは。あんたヤクザ嫌いになってってな。ええ。いいのか？あんたはせがれの選んだ女の親父。俺にはそれだけです。息子さんだ。俺が育てたんじゃないですから。うちもさ。Thank you.
らっしゃいませ。いらっしゃいませ。こんなに強い酒をどうしたんだ。さあね、いろいろあるみたい。なんでいつも来てくれないのよバカ。なになに。さやって女からだが、伊達さん、約束すっぽかしたようだな。それ、伊達さんの娘さんよ。さっき酔っ払いながら言ってた。この辺で会う約束してたみたいだけど、しょうがないわね。この辺？ここの向かいに裏路地あるでしょ？そこに第三公園って小さな公園があるの。はい。